はいどうもこんにちは、源太郎チャンネルへようこそ。今日はですね、夏休み特別動画ということで撮っていきたいと思います。今日紹介する商品はこちら、じゃじゃーん。はい、紅生姜せんべいでございます。こちらね、美味しそう。あのね、なんかすごいでしょ、見た感じすごいでしょね。本当に紅生姜のボリュームがやばいですよね。これがせんべいになったみたいなね、早速食べていきたいと思います。ということで、行ってみよう。はいはいはい。後ろにね、説明書きがありますので、ね、ちょっと読みたいと思います。国産米 100% の生地に紅生姜チップを通常の3倍練り込み。はい。さらに紅生姜パウダーで上書きをした紅生姜好きにはたまらない濃厚な味わいですと書いております。紅生姜ってさ、吉野家とかについてて美味しいやつですけど、紅生姜がメインではないでしょうって思いますけどね。面白いですね。膝つき製菓株式会社ということでね、名前も面白い。うん、膝つき製菓だってよ。膝を突き合わせるってことなのかな。うん、それかちょっとよくわかんないですけど、栃木県栃木市にある城内町ってとこにあるみたいですね。うん、はい、じゃあいただきたいと思います。うわ、これ攻めてるわ。これはすごいわ。本当に紅生姜の匂いがします。こんな感じ。せんべいとしてはね、形はいいんですけど、匂いがすごい。もうなんかお寿司屋さんの紅生姜開けた時の匂い。これはすごいですね。これは匂いがすごい。目覚めるね。おお、じゃあ、いただきます。あ、思ったほど紅生姜強くなかったですよ。いい具合に、まろやかになってますね。せんべいの美味しさと、紅生姜の、なんていうんですか？香りと、旨味ですね。これがちょうどいい具合になってました。このさ、絵見るからにさ、紅生姜そのまんま入ってるみたいな、それぐらいのイメージでしたけど、そこまで強くなかったですね。楽しめるぐらいのね、美味しいって思えるぐらいのね、紅生姜の量でございました。マシマシって書いてるよ。どっかのね、ラーメン屋さんみたいにね。すごいね。よく作ったと思います、これ本当に。紅生姜せんべい。コンビニあったんですけど、いや、もう思わず買っちゃいましたね。こんなの、もう紅生姜すぎるでしょ。これはすごい。ねえ、おせんべい自体も美味しい。このね、このパリって割れる感覚なんですよね。やっぱり国産米使ってるからこそ、この、なんていうの、変になんか、口にまとまってこないのかな。なんか、パリって割れるんですよ。美味しいね。うるち米、美味しい。日本のうるち米を使ってる証拠です。美味しいです。美味しいね。この、膝つき製菓株式会社、ちょっと調べてみてください。もうちょっと知りたくなった、この会社のこと。ね、どんな商品あるんでしょうかね。こんな商品あるんだから。ね、もっと面白いね、商品いろいろあると思うんでね。いろいろこの会社もね、調べてみたいと思います。初めて知った膝つき製菓株式会社。本当に書いてますかね、膝つき製菓株式会社って。ね、面白いですね。よく、こんな、お菓子が。できました。これはね、本当にいい、僕の中で評価高い。馬って書いてね。そうね、マシマシの話で言うとね、私ね、そう、東京にね、大学進学に行ったね、お友達にね、久しぶりにね、1年半ぶりに会って、食べたんですよ。ね。マシマシっていう、二郎系ラーメンね。とっても美味しかった。二郎の本店ですよ。三田の本店でいただきました。本当にね、その子頭いいんですけど、めちゃくちゃうまいし、ボリューム最高だし、600円で食べたかな。とっても美味しかった。でも最後にね、チャーシュー残しちゃって、チャーシュー分厚くて、もうそれ食べるの大変だったね。そんな思い出がございます。またね、三田の二郎行ってみたいですね。はい、ということで今日はこれからね、チャンネル登録、高評価、今日のほどよろしくお願いします。ということで、以上